これ秘密の技術、はい、オノフっていうロゴが、これってガイドしてくれるんでしたっけ。ちょっとパンって戻ってきた感じも感じる。感覚と見た目が一緒でしたね。はい、皆さんこんにちは、並木です。今回はですね、2023年3月に発売予定のオノフレディについていろいろお話をしていきたいと思います。今までのオノフレディさんの、まあ、特徴としてはですね、まあ、飛距離アップだったりカラーカスタムを行えるなどあったんですけども、2023年モデルはですね、上質な大人の女性ゴルファーへフォーカスしておりまして、その中でもキャッチコピーは飛びと彩りのオノフレディとなっております。私もまだ見ていないので、どんななのかとても楽しみです。ということで今日は、私だけではなくですね、他にもゲストをお迎えしておりますので、ご紹介していきたいと思います。まずお一人目のゲストはオノフ契約のプロゴルファー、飯島あかねプロです。はい、お願いします。お二人目のゲストは元ミスインターナショナル日本代表の金ヶ江悦子さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして3人目はグローブライド株式会社の富張さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回はですね、このようなメンバーで、お話ししたり指導をしていったりしたいと思います。皆さんよろしくお願いします。お願いします。今回のオノフレディなんですけども、はい、これについての特徴を教えていただきたいんですけども、はい、前回に続いて、はい、凛としなやかにっていうのがテーマなんですけど、はい、見てくださいこれデザイン、かっこよくないですか。ね、かっこいい。前回まではエレガントとクールビューティーに振ってたんですけど、はい、今回は両方入ってるデザインになって、いいとこ取りになってますね。なるほど、はい、前回まで別々だったのに今回も全部総取り、はい、贅沢ですね。はい、デザインもすごくいいんですけど、はい、機能性もすごくいいんですよ。いろんなゴルファーに向けて、なるほど、はい、うんうんうん、作られてるクラブになってますね。じゃあ結構初心者から上級者の方までって感じなんですかね。うん、はい、そうなってます。うん、金ヶ谷さん、はい、美のプロフェッショナルじゃないですか。そうですよね。やっぱりありがとうございます。はい、なのでデザイン面についてちょっとお伺いしたいんですけども、やっぱりおしゃれですよね。うんうん、私も普段オノフずっと使ってるんですけど、はい、これにしようって決め手の一番最初、やっぱり見た目も、はい、のおしゃれさと、うんうん、なんかこうしなやかだけど凛としたかっこよさみたいなものがあるじゃないですか。うん、確かに確かに。そこにちょっとまず惚れまして、今使ってるんです。ゴルフ歴まだもう1年ぐらいっておっしゃってましたね。そうなんですよ。練習をちゃんとし始めて1年ぐらいで、うんうんうん、でもオノフを使ってから実はスコアがちょっと上がってきてるので、そうなんですか。そうなんですよ。機能性も合わせてすごいなと思ってます。デザインもだし機能性も兼ね備えてるってことですね。はい、じゃあ続いて富張さん、はい、今回シリーズの全体として、はい、反発性能と、うん、優しさを、アップさせております。オノフは L シャフトと A シャフト、うん、シャフト2種類ございまして、はい、それを、しっかりと差別化しているのが特徴です。例えば、はい、L シャフトになりますと、うんうん、適度にしなり、はいはいはい、重量も軽いため、うん、初心者の、女性ゴルファーの方や、うん、力に自信がない方でも、うん、しっかりと飛ばすことができますし、はい、逆に A シャフトですと、うん、はい、しっかり振れる女性ゴルファーなんかには、うん、さらなる飛距離性能をアップさせてくれるクラブとなっております。なるほど。うん、今までこう A と L が近いよって感じだったけど、L は本当初心者向け、力なくても飛ばせますよっていう感じで、はいはい、A だともうバリバリこう試合に出てるような人でも使えるよっていうような感じはないですか。そうですね、はい、じゃあおっしゃる通りです。女性全般に向けて、はい、オノフレディは今回作られたということですね。そうですね。初級者から、うん、また少しある程度打てるようになってきた女性ゴルファーまで、うん、幅広く女性が使っていただけるクラブになっております。なるほど、はい、なんかオノフさんいいとこ取りしてますよね。はい、ね、思いました。とにかくだから女性ゴルファーの皆さんはオノフさんでとにかくクラブを揃えられればもう上達間違いなし。はい、ってことですよね。そういうことですね。はい、ね、はい、今回は飛びと彩りのオノフレディということなんですけども、富張さん、はい、彩りのってことは、はい、なんかたくさん色があるってことですか。はい、今回も多様なカラーカスタムをご用意しております。シャフト5色、うん、グリップ4色、ヘッドのバッチ3色ご用意しております。すごい、はい、なかなかないですよね、同じクラブでこんなカラーバリエーション。ないですよね。うん、
選ぶの迷いますよね。ね、迷っちゃいますね。そうですね。え、ちなみにそれは、はい、好きなものをそれぞれ変えてもいいんですか？はい、そうです。ですから、はい、オリジナルの自分一本のクラブを作ることができます。すごい、はい、じゃあ実際今回はその辺も見ながら、うん、ちょっとシダも実際にしていきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。お願いします。まずはこちら、オノフ。ドライバーレディですね、こちらの特徴は飯島プロどのようになっておりますか？そうですね、飛距離に、ね、悩んでる方、飛距離が出ない方におすすめなのと、はい、秘密の技術によって低反発性能がアップしたんですよ。そうなんですか、はい、え、だから飛距離アップもしてくるってことなんですよね。そうなんです、はい、なんだろう、その秘密の技術というので、うん、富張さん詳しくはどういうことなんでしょうか？はい、はい、まずですね、反発性能を上げるために、うん、フェース側に1本の太いトレンチを配置しております。 ありますね、これ、はい、うんうん、その溝がですね、うん、ボールが当たった時にたわんで復元しますので、うん、反発力が向上します。はい、これ秘密の技術、はい、オノフ独自のパワートレンチを採用しております。だから他やってない、はい、そうなんですか、はい、すごい。あともう一つ秘密がありまして、はい、頭側とヒール側、うん、はい、肉厚設計を薄く広く設計しておりますので、うん、はい、ボールが、芯に当たらず左右にブレてしまっても反発性能を落とさず、うん、飛距離も、アップしてくれます。なるほど、最高じゃないですか、はい、本当ですよね。ある程度こうね、うんうんうん、芯外しても飛距離が落ちないってことですもんね、はい、なるほど、さすがです。じゃあ早速次はこれを試打していきたいと思います、はい、まずは私がですね、こちらフレックス A ですねの、先ほどのオノフドライバーレディを打っていきたいと思います。え、見た目どうです？見た目、いや、構えた時、うん、結構安心感あるかも、うん、なんか大事、大きい、大きいですか？ちょっとヘッド大きくなりましたよね。あ、どうなんですかこれ、富張さん。あ、そうなんです、前作よりもヘッドの体積を大きくしておりますので、構えた時の安心感が向上しております。あ、そうなんですね、はい、だから、はい、だからだ、なんかだって初打ちなのに打てそうだもん。おお、うん、じゃあ打ってみます。はい、お願いします。お、いい球。え、めっちゃ良くないですか？すごい飛んでる。てか、めっちゃ振りやすびっくりしました。え、なんで？まあね、うん、ミート率も高いってことですよね、うん、そうです。まず、はい、ヘッドが大きくなったことによって、うん、球が当たった時のブレというのが、はい、軽減しました。ほうほうほう。なので直進性がさらに強くなって、はい、左右に行きづらくなっております。そういうことなんですね。はい、すごい、なんか見づらいってことですね。ま、うん、っすぐ行きましたもんね。そうです、感覚と、はい、見た目が一緒でしたね、はい、どうですか、構えたイメージは。でもやっぱり安定感ありますね。お、うん、なんか打てそうな気しますよね。打てそうな 気持ちがまず違います、うん、あと、あのここにあのオノフっていうロゴが書いてるんですけれども、はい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 、これってガイドしてくれるんでしたっけ？そうなんです。今回このオノフのロゴを、ね、はい、クラウンの部分に配置して、はい、これがですねガイドとなり、テイクバックがしやすい、デザイン面でも工夫をしております。ここがね、広く使えるってことですよね、はい、こうやってね。そうです。そんなことがあるんだ、ね、なんか単に可愛さのロゴだけかなと思ったら、思ってました。ガイドしてくれるなんて私にぴったりです、はい、でもそうですよね、始めたばっかしだからね、はい、そういうガイド嬉しいですよね、うんうん、はい、これに合わせてあげるんですよね、うん、あ、そういうことか。そうです、あげやすいんだ。めちゃくちゃいいですね。へー、じゃあちょっとガイドに従って打ってみます、はい、お願いします。おお、おお、うん、ナイスショー、いい感じ。あ、飛距離も出てる。ナイスショー、飛びましたね。えすごい、しっかり球上がってますね。しかも今多分ご自身はちょっとあんまり当たりがって思ったけど、それでもまっすぐ行ってませんでした？はい、ですよね。面がね、そう、うん、さっき言ってらっしゃいましたけど、手助けしてくれてんですね。そうですね。なんかあの振った時にしっかりとこう当たる感じがありました、うんうん、でちょっと右行ったかなと思ったら意外とまっすぐ行ってて、そう、はい、よかった、すごい、さすがです。いや、すごい、クラブのおかげです、ね、はい、こんな結果に出るんですよ、すぐね、ありがたい
高MOI 設計なので、芯を外した時に曲がらないのか、はい、ちょっと芯外して打ってみたいな思います。大丈夫ですか、富原さん。はい、大丈夫です。いいんですか？はい。ちょっとやってみますね。わ、待って待って。ちょっと塔の方に当たった感じがしたんですよ、うん、ここら辺、はいはいはい、ほら。うん、あ、本当だ。でも綺麗に曲がらない。ちょっとパンって戻ってきた感じも感じる。うん、しかも段の見ててもちょっと戻ってきた感じがしますよね。右から戻ってきましたよね。確かに。うん、すごい。ね、これ証拠になりますよね。なりますね。芯外しちゃってるから。うん、なるほど。すごい。じゃあミート率が大きいってことですか。うん、そうです。どこに当たってもまっすぐ行くような設計になっております。素晴らしい。はい。本当幅広く初心者からプロまで使えるんですね。そうです。はい。本当そうに優しいです。ということでオンオフドライバーレディ打っていただきましたが、飯島プロいかがでしたでしょうか。そうですね、このねヘッドの大きさがね、うん、大きくなったことで、はい、安心感もちろんでしたけど、うんうんうん、高 MOI 性能が増してるんで、はい、まあ、ちょっと私芯外して打ちましたよね。本当ですよね。そうなのに曲がらなくて飛んでたんで、うんうんうん、いやすごいいいなと思いました。これ本当びっくりでした、うん、曲がんないなっていうのが証明できましたね、はいはい、さあ続いて金原さん、はい、はい、いかがでしたか。私も今持っているこのオノフのクラブよりも少しヘッドが大きいので、うん、はい、やっぱりこうまだまだこれから頑張りたいという私にとってもすごいいい安心感と安定感っていうのがありました。あとやっぱり、はい、ロゴがついてるっていうのがありますよね。どこに上げてがい、上げていいかわからないっていう私にとってはすごいいいガイドになってくれるなっていう、この見た目とか、あ、確かに、はい、すごくいいなと思いました。うん、本当に見た目も性能もバッチリなドライバーでしたね、うん、はい。さあここまでオノフレディ2023を打ってきましたけども、感想の方をお聞きしていきたいと思いますが、まずじゃあ金谷さん。はい、自信がつきました。おお、うん、で本当のオノフさんの、はい、凛としてしなやか、うんうん、かつ、まあ、強さがあるっていう、なんかそれを体でこう実感できたなっていうのを感じました。今持ってるクラブよりも、はい、なんかこうバージョンアップしてるから、はい、よりこう自分の自信がパワーアップした感じで、はい、販売めっちゃ楽しみですね。あら、これ売れちゃいますよね。ありがとうございます。もう買い替えですか。はいはい、あ、そうですよね。そうだって、まだ使わなきゃいやでもね、それくらい欲しくなっちゃうようなクラブだったところですよね。続いてじゃあ飯島プロ、はい、プロ的にはどうでしたか。やっぱ女性って球上げるの苦手なんですよ、うんうん、でもそれが実現できてるから、はい、で飛距離も落ちてない。確かに最高ですよね。本当ですよね、いいところ取りちょっとしてるクラブって感じですよね、はい、そしてね、私が打っても、うん、A で打っても、うん、あ、スピン多くかかってるなって感じじゃなくて、この高さもすごい良かったです。球の出方、確かにめちゃくちゃ良かったですね。強さもあったから、うんうん、あ、すごいいいと思いました、はい、スプロからも絶賛ということで、はい、ありがとうございますさあじゃあ続いて最後にですね、はい、富張さんからお知らせがあるんですよね。はい、はい、こちらの新作オノフレディは全国で開催している、オノフの試打会と、オノフ取扱店舗様で、ご試打いただけますので、皆さんぜひ手に取って体感してみてください。確かに一度はね、はい、皆さん行ってみてほしいですよね。はい、ちょっとやっぱ見てるだけじゃ分かんないところもありますもんね。打つと全然また違いますよね。印象変わりましたね、うん、変わった、はい、ということで皆さんもぜひ足運んでみてください。せいだ、最後に飯島プロ締めをお願いします。はい、そうですね、オノフレディ皆さん、このね飛距離をぜひ実感してみてください。はい、皆さんお店でお待ちしております。お待ちしております。ありがとうございました。